ハートを磨く気はない、飛べ勇から。まあ、覚えてんじゃないかな。ハートを磨く気はない、綺麗に磨く気はない、今より誰より輝いて認めてやる、やるじゃん、なかなかやるじゃん、やるじゃん、あいつ。バチバチと火花飛ばしてみるか、あいつが振り向いた時勝負はついた。恋の始まりとは知らずに落ちていた。なんて不思議な目をするんだ、ベイビー。まるで全て、僕の全て、お見通しだけど素敵に優しくて、僕は息を止めたよ。ハートを磨く気はない、本気で磨く気はない、あいつに届かない光じゃ悔しいから、明日を目指す気はない、最高を目指す気はない、初めて一途にこの胸が痛いよ。言うてうろ覚え、うーん、難しいね。あとメリハリできてね言うほどメリハリできたね、やっぱタタタタタタ。次ドラえもんタタタタ。違うぜ、なんだか違う、違うぜ、あいつ戦ってるらしい、いつも心が流れる雲の彼方に何を見てたの。肩を抱きたいけどこらえてそばにいる。逆に慰められるなんてベイビー、だけど少し、ほんの少し近づいた、いつか自然にその胸の秘密分けてくれるね。ハートを磨く気はない、綺麗に磨く気はない、心底輝いてあいつを包んでやる。明日を目指す気はない、最高を目指す気はない、初めて一途にこの胸が熱いよ。あれ熱いよ。最後2回だっけ。ごめん、もうなんか目つぶって歌ってた目つぶって歌ってちゃったよ。あまりにもちょっとリズムとか音程取れないからさ、目つぶって歌ってたら不意打ちくらったわ。そっか、最後2回か。 79.91、 最後ミスなかったら80点はいったんじゃない。平均 82.395。 低音域のパートに気をつけて、はっきりした音声でより丹念に歌ってみましょう。なるほどね。いや、でもこの曲ね、気持ちのいい曲なんだけどね、やっぱちょっとさすがに時の流れは残酷、忘れてますね。結構木爆発ね、木がね、こうやって意識すると平気なんだけど、つい木ってやった時に私ね、木が爆発するんですよね。あんま好きじゃないですよ、これ。直したいよね。結構飲み物とか飲んだりとかして、どうなんだろうね、水分があると木ってこうなんか爆発する感じするけどね。というわけで今回はこの辺で、じゃなかったこの辺でというかこの曲はこの辺でね。次どうしようかな。ドラえもん行く悩みます。ではでは。